役にも立てずに俺は親のところへ行くのか。子供だからって命乞いは無駄だよ。若さか。子供だからって命乞いは無駄だよ。子供だからって命乞いは無駄だよ。貴様は俺の。子供だからって命乞いは無駄だよ。これがオールドタイプということなのか。子供だからって命乞いは無駄だよ。
子供だからって命乞いは無駄だよ。足場だ。子供だからって命乞いは無駄だよ。みんな嫌いだ。子供だからって命乞いは無駄だよ。誰のところへ行くのか。子供だからって命乞いは無駄だよ。この力は何だ。こんなことで。ティターンズは力だ。
ジェリド、覚えておいてね。あなたの後ろにはいつも私がいるって。ティターンズは力だ。こいつは何だ。ティターンズは力だ。なんだ。ティターンズは力だ。